はいどうもこみです。さて本日はつむぎ組さんからお届けしてまいります。 WCL という、ね、大会の中での一戦になるんですけども、こちらですね、勝利した戦いです。105対103、めちゃくちゃねヒットレートが高い、まあ、パーフェクト同士の、もうほんの微妙なね防衛の、まあ、差で勝ってるっていう、まあ、そこでも勝ち切れるつむぎ組の強さがね出たんじゃないかというふうに思うんですけども、今日ですね見ていきたいのは、スーパーネクロなんですが、まあ、この前もねスパネク出したんですけど、まあ、またかというねことなんですが、ちょっと今日いつもと違う点にこうスポットを当てていきたいというふうに思います。でこれねスパネクって、まあ、僕今まで、なんていうのかな、こんなに、同じようなことを繰り返しって新しいことなかったと思うんですよ、皆さんからしても。だけど今回のこれはちょっとねシューターと組み合わせたスパネクの、まあ、ある種もう必勝パターンになるんじゃないかなっていう部分を、まあ、今日お話ししていきたいというふうに思っていて、これなんですよ。もうね今もう始まってますけど、シューターでこれホール狙っていくパターンですよね。でグランドウォーデンのオデヒでカットをしていく、まあ、この辺ですね。でここをライトニングで潰していきます、こんな風に。で、まあ、この辺をぐーっとねこういつものようにオデヒとライトニングのカットをつなげていくわけなんですけども、これねさらにシューターの破壊範囲もここに広がってるんですね。わかりますかね、こういう風にこの今四角で囲った部分全部ライトニングオデヒシューターで潰すんですよ、こういう風に。でここにタンホールも巻き込んでいくっていうスタイルなんですね。でこうするとまず何がいいかっていうと、一つは、タウンホールがまあ当然シューターで取れる。これはもう、まあ、言わずもがななメリットですよね。で、それを、壊すために邪魔な、こういうクロスボウとかがあっても、まあ、これ対空なんでそんなね、今回のホール壊しには影響しないものの、対地であっても、これライトニングでこれ壊しちゃうもんだから、シューター打たれる心配がない。で、かつ、今グランドオデンのオデヒ、ここから展開しましたけども、これね、もしこういう時に迫撃砲とかがあっても、オデンがそれを剥げ取ってくれるから、シューターに向かわないんですね。という3つの大きなメリットがあって、シューターとグランドオデンのオデヒパート、まあ、プラスライトニングですね。これを隣接させることによって、お互いの、ライトニング、オデヒ、シューターのそれぞれの良さっていうのが全部こう相乗効果的に乗っかってくるっていう序盤の入り方になってます。まあ、今回、中央部分に入っているアーチャークイーンと、まあ、少量のスーパーネクロマンサー、さらに外周回ったスパネクというところで、割れてしまったんで少し外周側が苦しくなっていますけども、ただ、もう序盤のアドバンテージを取ったシューターがまだここで生きているということで、もうさらに中央部分に入っているニットもそこから、ね、ヒーラーを引き連れてさらにこう外周部分に回ってきているので、もうこれ盤石の体勢で全開ですよね。とてつもなくシンプルな格好で全開が取れてるんじゃないかというふうに思います。どうでしょうねこれ、やってる方もやってるのかもしれないけど、このなんていうかな連携プレーに気がついた時には結構僕衝撃を受けて、わ、すげーっていう風に思いました。マジですげーなと思って。スパネクってやっぱ今まで、投下閉射型とかウッドランチャー型がよく見られていた形だったんですけども、こういうようにグランドウォーデンと、ライトニング、さらにはシューターのもう3つの組み合わせっていうのを序盤に作り出すことによって、一気にもう最序盤の展開を優位に進めていくっていうパターンは、マジでこれから、スパネクを始めるし、今までも使ってる人にとってもすごく、使いやすい、選択肢になってくるんじゃないかというふうに思うので、ぜひ参考にしてもらえたらというふうに思います。で、これもそうですね。で、タウンホールがあって、その付近にクロスボウとか、インフェルノとか、投石機、これ系がある場合にこれができるというところですね。ライトニングを使うのに、大砲とか折ってもあんまり美味しくはないんですよね。なので、それを折る、まあ、そのライトニングで折るに値する施設がそこにあるかどうかっていうところが、まあ、ポイントで、さらにこれクエイクでタウンまで起動できちゃうから確実にシューターがタウンホール狙えるんですよね。すごい。で今回はこちら側、手前側のクロスボウが残ってます。で残ってるのは何これね、パンダさん何これって思ったんだけど、まずシューター出てこないじゃないですか。出てこないのこのクロスボウにシューター下げられてほしくないからなんですよね。はい、まずここまで行くとちょっとレベル高すぎんじゃないかって思ってね、真似するのきついと思うんですけど、これクロスのターゲットをスパネクチームが取ってるじゃないですか。取ってタウンホール方面にいたシューターがここまでぐーっと回ってこれるのを見計らってから出してるんですよ。これ今出てきましたね、これね。こ
こんなの見れっかよって思っちゃうんだけど、どんだけこの戦術使い慣れてるんだろう。いやーすごいですね。だからこれぐらいその見えてくると、もうなんていうのかな、どんな形でもこのシューターパターンに持ってけちゃうんでしょうね、パンダさんみたいに。でジャンプの呪文も当然ながらタンホールの攻撃範囲にかからないようにここに打っていってるので、パネクたちはタンホールを迂回するように回っていきますね。タンホール13における最重要防衛施設とも言われる、まあ、タンホールなわけなんですけども、何の仕事もしないでシューターに打たれ続けると。で上方面はロイヤルチャンピオンもこう回り込んできていて、真ん中ではスパネクが先を取ってヒーラーが後ろについてという、まあ盤石の形で終盤まで持っていくという感じで、これ強いっすね、マジで。本気でこのパターンはもうタンホール13のもうなんていうかな、対策する必須級の攻め方なのかもしれないってちょっと思いました、これ見ていて。それぐらい破壊力抜群ですね。最終盤、今ヒーラーを引き連れたアーチャークイーンがクロークを残して生き残ってますので、あとこれもアーチャークイーンとあとネクロマンサー、さらにはシューターがいますから、まあ、ユニットのパワー的に全開取れないということはないですね。あともう時間だけというところで、ここでホグライダーを破裂させ、シューター破裂させてホグライダーを出して時間巻いていきます。はい、ちょっとね、やっぱり巨爆とかタンホール周りにどうしてもあるので、まあ、それ食らっちゃってホグライダーがまとめてレッドゲージになっちゃうっていうのが、まあよくあるあるあるなんですよね。まあ、なんですけども、ギリ生き残ったっていうことと、まあ、これをもしちょっと心配かなと思う場合にはイエティにするとか、まあいう手もありますね。もう今回ホグライダーにしたんで、時間もしっかり巻いてくれて、前回までの速度が早まって、でこれでフィニッシュを迎えるということができたんですね。うまい、うますぎるっていう、ちょっとねここまで鮮やかに決めるのは本当に難しいと思うんですけども、でも練習する価値がある戦術じゃないかなと思いますよね、こういうの見てると。ラスト、スコモッチャンさんのアタックです。これがオーソドックスなシューター型の、オデヒースパネクですね。で、まあ、こういう方法も当然あるよということで、グランドウォーデンのオデヒーパートに、ここですね、多分ライドリングここに打っていくんじゃないかな。このシングルインフェルノのところを潰しながらオデヒーでカットを広げていって、でシューターは今これ、バルーン ×2 で、迫撃潰しましたね。でそのままシューターが、このなんだっけ、投石を狙っていく。で真ん中からずっとね、ネクロマンスを突きっていかせるために、これですね、かける2のジャンプを持っていってるという形のプランニングになっています。シングルインフェルノのレイジプラスフリーズで乗り越えることもできるんですよね、オーディヒーパートに関して言うと。ただまあそれをやってた場合スケトランが出てきて大軸につながるとかいうこともあるので、まあ無理をせずにしっかりとライトニングで追っていくという処理方法をとってましたね。まあ、こういうところは初見で攻める場合には特に無理をして事故らないようにするという意味で大事かなということなんですけども、すいません間違えました、こっちから入ってきましたね、こういう風に。はい、大変失礼を。シューターこの位置から出してるんで、まあ、こっちに流れるのか、それともこう行ってくれるのか、まあ、理想的にはどうなんでしょうね、こちらの側の下方向に流れていってほしいなっていうところなんでしょうけど、まあ、おそらく上方向に行ったとしても、ここをロイヤルチャンピオン当てることができれば、そのままロイちゃんが本体に合流してタンホールまで行ってくれるんで、もうどうにもなる形ですね、ここまで作れてくると。もうこれはやっぱりプランニングをきれいに組んでいる、もう福本ちゃんさんの頭脳プレイの勝利という感じがしますけどね。シングルインフェルノちょっと怖いんですが、ババキンここでシングルにたげられてフリーズ使わないですね、ダウンしますけども、まあ、まだグランドゴデン、トーンもしっかり残しているし、ジャンプ1枚、フリーズ1枚を追ってタンホールまで持っていくという格好ですね。シューターが下方面流れてきているので、ここは OK かなと。おそらく上方面のこっち方面の方かな。を、なんだ、ハルジャンで取っていくか。いや、元から下方面行きましたね。イーグル砲の方、残っている施設を回収するのにロイちゃん出していって、もう早速ウィザードで回収班みたいに行ってますね。で、残った焦点っていうのもこの12時方面だけに絞っていくという格好になってます。そうですね、このプランのにした方が、あっちゃこっちゃに施設が残るよりは、タンホール周りだけはあと処理するようにもう目を配っていけばいいっていう意味で、合理的ですよね。ナイスアタックです。しっかりジャンプ2枚でタンホール深く、さらには壊しきれてないこっちのグランドゴーデンゾーンの方にも、ユニットが行けるように誘導していって、最後はアーチャークイーンクロークも残っている状態でぐらいだと合流してフィニッシュまで持っていくという形になってます。うまい、いやどれ見てもうまいんだけど、ただやっぱりタンホール周りに
テスラじゃないわ、インフェルノ、クロスボウ、宝石、こういった施設がある場合にはライトニングでそこを落としながらグランドウォーデンのオディヒー展開して、ホールはシューターで取っていくっていうさっきの 1,2 本面みたいなパターンに持ち込んでいけると、まあ、かなりこのスパネク戦術、まあ、強いと思いますし、さらには今みたいにシューター使う場所を少し変えて、別にタンホールはシューターじゃなくてもいいよというパターンでも、まあ、スパネクとアーチャークイーン、ヒーラーがついた状態で終盤まで残すことができる、ユニットのパワーを持った、ユニットなんで、パワーを持ったユニットなんで、まあ、そいつらを使ってタンホール取っていくということもできるし、やっぱりタンホール13でスパネクは熱いですね。やっぱり紬のメンバー、13の方、12の方もそうですけども、ここ一番の勝負ではスパネク使う人本当多いので、まあ、これからもスパネクのいろんな、ティップスというか、まあ、コツみたいなところ、動画にしていきたいというふうに思いますので、今回の動画もいいなと思ってもらえたらグッドボタン、チャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いいたします。では今日も最後までご視聴どうもありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。